ション評論家のマンションマニアでございます。いつもご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今私がいるのは東京メトロ銀座線の末広町駅でございます。秋葉原駅でですねスマホの修理出しまして、これから物件調査向かう先は浅草でございます。銀座線の終点の駅です。ご存知の方多いかと思いますが、この末広町駅、秋葉原駅と近い位置にございます。はい、浅草駅到着でございます。今回ご紹介する物件はピアース浅草でございます。こちらの東京メトロ銀座線浅草駅から徒歩7分となります。最寄り出入り口は6番になります。浅草駅の北側にですね階段がございます。そのため渋谷方面からですね銀座線で帰ってくる際は一番前の車両を乗ると便利です。こちらの浅草駅ですが始発となります。全ての電車が始発となります。そのため座ってのですね通勤通学が可能となります。改札を出ましてすぐ左手が6番出口となります。早速浅草っていう感じがしますね。こちらのですね6番出口なんですけども、利用時間5時20分から24時15分となっております。こちらの6番出口ですね、閉まってる時間帯であっても他の出入り口から1分ほどしか変わりません。さあ馬道通りを北進していきます。もちろん観光地ですので日によってはですねこの道も結構混んではおります。もちろん迂回のルートはありますが、まあ、そもそも観光地に住むっていうところで人のにぎわいっていうところはですね身近に感じるところでございます。浅草寺をですね抜けていくこともできますが、最短ルートとしてはこの馬道通りを北進という形になります。さあ物件概要いきましょう。売り主は森本です。設計はコモンリンク、外観共用部デザイン監修にですね UDS 入っております。私が以前ですね浜町ホテルの記事をスムロボの方でアップいたしましたが、そちらのデザイン会社さんと同じです。施工はノバックです。倉庫数は47個、13階建てになります。東京メトロ銀座線の浅草駅から徒歩7分、東武スカイツリーラインの浅草駅も徒歩7分、都営浅草線の浅草駅徒歩10分、つくばエクスプレスの浅草駅徒歩10分となります。アドレスは東京都台東区浅草3丁目になります。竣工済みでございます。2021年2月竣工しております。さあ琴問い通りですねぶつかりました。馬道交差点おります。こちらを渡る形になります。今正面映っております建設地、あちらは別マンションです。クリオ浅草セントラルマークスです。完売済みとなっております。徒歩分数表記は同じく7分という形になります。ただクリオがこの大通り面していたのに対して今回は一歩中へ入るっていうところが特徴となります。さあクリオですね、3つ左に折れていきます。一歩中へ入ります。最初の十字路を右に折れまして、はい、現着でございます。ピアース浅草です。今回接道しているのは西側のみとなります。視界後部も西側となります。バルコニー方向ですね、こちら東西ホテルココネ浅草がですね竣工しております。こちらも新しい建物です。スムレーションしたいって方ここ泊まるといいでしょうね。でホテルとその横の建物のところですね、一部隙間はあるんですけども、まあ、今回眺望に関してはですねこの東西ホテルココネをですね見る住戸が多くなります。まあ、一部住戸に関してはですね斜め向くと浅草寺方面見えるかなと、南側にですね窓がある住戸がございまして、南方向背が低い建物になっておりますので、斜め方向ですね見ると浅草寺方面が見えるという形になります。ただ視界後部側は東西ホテルココネを見るという形になります。まあ綺麗な建物ですし、ここはちゃんと接道取れてるのでいいですね。大通りから一本中へ入ってますので静かです。森本物件ですから外観デザインかっこいいですね。今回コンクリート打ちっぱなしを基本としております。それに対して窓枠のところですね、
黒にしてるんですね。そしてガラス手すりも黒っぽくして、なんなら隔た板もちゃんとスラブトゥースラブでそれも濃い色にして、ガラス手すりの下のコンクリ部分もですね黒で塗っておりますので、レトロモダンという印象でございますね。このですね基壇部のところ斜めにカットしてますよ。これかっこいいですよね。ゲーテとデザインと言いましょうか、基壇部だから4つに分けてるっていう感じですよね。非常にデザイン性が取れております。この外観デザインはやはり森本ならではっていうところですね。めちゃくちゃかっこいいですよ。なんかいつものですね森本の上質さに浅草らしさが加わったなっていう感じでございます。今回価格面なんですけども、今残っている部屋の平均坪単価で455万円ほどです。なので価格としてはまあなかなかだなっていうところなんですけども、まあ、いつもの森本らしく、まあなかなかな価格だけども欲しくさせる外観デザインっていう感じですね。でエントランスホールもですね木目調を主としつつ、ソファーはですねエレガントなものをするなど、まあ、この見た目だけじゃなくて中もですねいつもの森本の上質さに浅草らしさが加わったものとなっております。いやこれ基壇部の4つのゲーテッドデザインめっちゃ素敵ですよね。そしてこの基壇部が素敵なんだけども、さらに上もちゃんと引き締めてくれてるってのはいいですよね。ただ今回ですね外観デザインっていう点でいうと一つウィークポイントがございまして、外廊下になります。まあこれは好みの問題でもありますけども、シングルディンクスがですね主にお住まいになるマンションですので、内廊下だったら嬉しかったかなって思う方も多いのではないかなとは思います。今回外観デザインに関してはさっき述べたようにですね、まあこの単価でも納得だなっていうレベルなんですけども、間取りはちょっと柱食い込んでるなっていう、単価からしたらもうちょい頑張ってよっていうところはまあ感じましたね。間取りは単価なりではないかなと、外観は単価なりもしくは単価以上ってところですけども、間取りはもうちょっとスパン欲しかったりとか、あとは柱の食い込みをですねもうちょっとどうにかして欲しかったなとは思ってはしまいますが、まあ、100点満点のマンションはないですからね、ここは致し方ない部分でございます。ただ設備仕様は結構頑張ってますね。キッチン天板シーザーストーンです。食洗機です。トイレ手洗い機、そしてローシエットトイレ、浴室ダウンライト、水回りの床タイル、二重か二重天井などなどですね、まあ、こちらはちゃんと単価なりかなと思います。今回いいのが駅にほど近くてでも浅草ちゃんと感じられるっていうところですよね。もっと西に進んでいくとですねリビオレゾンだったりルジェンテあるんですけども、ピアスよりやっぱ浅草感は薄れちゃうんですよね。まだ今回駅近とは言えない距離ですけども、ただ浅草はちゃんと感じられますよっていうところで、そこは非常に大きいですね。さあここまで来たら竣工したザ・パークハウス浅草をですね見たいと思います。はい、こちらがザ・パークハウス浅草でございます。サクサクっと売れましたね。従前地を生かしたデザインとなっております。めちゃくちゃかっこいいです。いやー見とれちゃいますね、まあ、このザ・パークハウス浅草もそうですし、ピアス浅草もそうですし、かっこいいマンションっていいっすね。今後ですけどもザ・浅草レジデンス、グランドメゾン、浅草花カードと浅草を感じられる出物があるわけなんですけども、ピアス浅草の坪単価を見ちゃうとですね、なんかこのエリアもいい立地だと坪単価500万円に近づいてるなと感じます。ピアス浅草に関してはだいぶ前から販売しておりまして、まあ、当初ですねおったまげな坪単価で、まあ、今回残ってるのは455ですけど、もっともっと400切る部屋もあったので平均にするともっとお安いんですけど、それでもこの単価まで来たかっていうところでしたが、なぜに今更取り上げるかっていうと、もう相場追いついてきちゃいましたね。なので後発の花カードも浅草レジデンスもいい立地ですけども、ピアス浅草がこの価格でもちゃんと売れるようになったっていうところを見ると、まあ、それより安くは出してこないでしょうね。次この浅草エリアですね取り上げるとしたら
順番的にグランドメゾン、花カードですね。そしてあとはザ・サクサ・レジデンスって形になるかなと思います。花カードの方はですね、眺望推しですね。浅草を感じられる立地に加えて隅田川からのスカイツリービューということで、そっちはシングルディンクス向けですね。でファミリーの方は今回のピアスも花カードも合う間取りがないので、ザ・浅草レジデンス待ちっていうところになります。ということで今回もご視聴いただきまして誠にありがとうございました。いつも貴重なお時間本当にありがとうございます。記事の方ですね、同時に公開しております。こちらの動画の概要欄に記事の URL 貼っておきます。合わせてご覧いただければ幸いでございます。ピアース浅草ですね、残り少なくなってきております。この浅草をですね、身近に感じたいシングルディンクス層の方、後発を待つっていうのはもちろんありなんですけども、すでにですね、竣工していて建物内も見れるですね、ピアース浅草検討方法にしてみてはいかがでしょうか。それでは失礼をいたします。ありがとうございました。